朝から台風の話だけど、日本には来ない見込みなのだ。でも海の上を通る船は、普通に気をつけるやつじゃん。その違い、陸にいる人ほど見落としやすいわね。台風14号は南シナ海で発生し、ほぼ動いていないのだ。動かない台風って、海の上で足踏みしているのかしら。ずっと同じ場所にいると、船の予定も組みにくそうです。中心付近の最大風速は、時速にすると約65キロなのだ。自転車どころか、車に近い速さの風ということね。僕のずんだ餅なら、風に乗って先に帰れるのだ。餅を飛ばす話ではないわ。船の安全の話よ。でも、飛んでいくずんだ餅はちょっと見たいかも。台風は今後、あまり勢力を強めない見通しなのだ。7日には熱帯低気圧に変わる予想なんだよね。熱帯低気圧は、台風より風が弱い状態のことね。日本に来ないから全部安心。ではないってことじゃん。船は進路だけでなく、風の範囲も確認するのだ。船に乗る予定がある人は、運航情報も見ておきたいわね。海のニュースって、みんなの旅行にも関係あるじゃん。続いては、公正取引委員会の組織再編のニュースなのだ。中小企業がコスト上昇分を値段に乗せやすくする話ね。材料費が上がっても、会社が全部我慢はきついです。コートリーは、取引法を担当する専門の局を作る方針なのだ。取引法って何を決めた法律なのかしら？中小企業への一方的な値決めを禁止する法律だよ。つまり、大きい会社が、この値段でお願い、と。相手の事情を聞かずに押し切るのを防ぐのね。部活の係に仕事だけ全部押し付ける感じに近いかも。僕なら、ずんだ餅1個で3日分働かされるのだ。それは近鉄以前に、契約条件が過酷すぎるわ。かわいそうだけど、例えが急に餅なんですよね。地方事務所や支所も、地方事務局や支局に格上げするのだ。全国で相談や監視をしやすくする狙いなのね。近くに相談先があれば、声を上げるハードルも下がりそう。コートリーの局が2つから3つになるのも大きな変更よ。大規模な組織再編は、1996年以来およそ30年ぶりなのだ。そんなに久しぶりなら、組織の模様替えどころじゃないじゃん。私の財布も再編したいけれど、入れるお金がないわ。価格転嫁が進めば、働く人の暮らしにも影響ありそうだよね。来年の通常国会に法改正案を出す予定よ。実際に動くまで、どんな監視になるか気になるじゃん。ここからは、三菱重工業の原子炉開発の話なのだ。SMR って聞くけど、スマホの新機種みたいな名前ですね。原子炉の話よ。小型モジュール炉の略称ね。小型だから、原子炉を学校の理科室に置けるのだ。その発想は危険すぎるわ。規模が小さいという意味よ。教室に置くんじゃなく、設備全体を小さくする感じです。三菱重工業は、国内実用化本格開発に乗り出す方針なのだ。国内で民間企業が本格的に動くのは初めてなのね。海外では、カナダやアメリカで導入計画が進んでいます。小型なら安全性や設置コストで有利とされているのだ。小さければ自動的に安全、という話ではないわよ。日本なら、地震や津波への対策が特に大事ですよね。政府の支援を得て、そこも含めて開発するのだ。政府は2040年代の運転開始を目指しているわ。ずいぶん先だけど、今の開発が未来を決めるんじゃん。僕たちの電気代や暮らしにも関わる話なのだ。安全性への説明と、住民の納得が欠かせないわね。みんなは小型原子炉のどこが気になる？安心は安全面かな。では、少し意外なコートリーの話を置いていくわ。コートリーは、正式には内閣府の外局なのよ。外局って、建物の外にある部署なのだ。また場所の話にしてる。そこじゃないですよ。内閣府に置かれつつ、独立して仕事をする行政機関で、独占禁止法を扱うから、市場の番人とも呼ばれるのだ。番人って聞くと、急にラスボス前っぽくなるじゃん。企業の合併を事前に審査する仕事もあるのよ。コートリー、思ったより守備範囲が広いのだ。名前は同じまま、
役割を広げてきた機関なのね。ニュースで見た名前の裏側って知ると面白いですよ。台風は船に注意。経済は取引の公平さがポイントなのだ。概要欄にも関連リンクがあるから気になるシーンは見てね。今日の話で気になったことはコメントに残してちょうだい。それじゃあ次回も一緒にニュースを見るのだ。またねなのだ。